こんにちは、岩田康夫です。今日は先日友達の結婚式に出席しましていただいた引き出物にちょっとスープがあったので、それをここで作って食べていこうと思います。よろしくお願いします。とりあえず出します。おなじみの光景ですね。鼻から水入れとけよかった。こんだけでいいんかな。 180cc 見えないよね。めっちゃうっすらとしかありません。見えるかな。鍋が大きすぎたかな。 180cc。これがスープです。4個セットのうちの1個です。北海道じゃがいものビシソワーズ。これ入れるだけのやつですね。の4個の中でちょっと一番簡単なものにしてみました。スプーン持ってこよう。
はノンアルです。ノンアルね。火を止めて器に盛り付けて出来上がりです。雨ですか。やばい、雨が降り出した。10時。まだ降る時間長いんだよな。
てることにしよう。ピチャピチャじゃん。合ってんの？あ、ぬるいけどうめえ。なんだかわかりやすいね。ガンガン燃やしやがったな。でもうまい。器が失敗してんな。うん？そうなのよ。雨が降らにゃいね。ちょっと強風で倒れちゃいました。
中断。今日はここまで。